映画を見てるとたまに聞こえてくるあの叫び声、あれ実は全部同じ音声なんだよ。名前はウィルヘルムの叫び。最初に使われたのは遠い太鼓という西部劇作品だ。後の作品に転用されてこの名前が付けられた。映画業界ではうちわネタとしてずっと続いてる。2023年にはオリジナル音源が発見されて話題になったんだ。次に映画を見たら叫び声に注目してみて。